深く暗い艶やかな髪、あれ一つない透明感ある肌、覇王のようであり地母神のようでもある圧倒無比な存在感。寝坊して朝ごはんを食べられなかった日はあるのだ。僕の名前は片井誠、僕の高校生活は順調です。今日は只野くんをお昼に誘ってみようと思います。見ててください師匠。今日の国語の先生なんか優しかった。ただの、あ、呼び捨てしちゃった。仲良さそう。あ、でもいきなりは慣れ慣れしかったな。何片井くん、大丈夫？お昼一緒に食べたいのかな。外で食べようって言うんだっけ。あ、いやいや外は寒いんだ。つらかせや。やっちゃった。少々。渋い顔をしていらっしゃる。もっと僕と只野くんを仲良く見せるには、あれだ。はい、あー、やった。どうですか師匠、只野くんと仲良く。まだダメですか師匠、厳しい。